では今回なぜゴルファーをターゲットにした実費メニューを考えたのか。私は約1年半前にゴルフを始めました。練習をしていく中で自分の硬さに気づきました。普段は感じなかったのですが、スイングをすると特に硬い自分に気づいたんですね。そこでスタッフにゴルフのスイングで自分が意識している関節や筋肉を調整してもらいました。施術してもらった翌日にレッスンを受けに行ったところ、レッスンの先生から熊谷さん、スイングがスムーズになりましたねと言ってもらい、何か特別なことしましたかと聞かれました。実際自分でも可動域が改善されていることが実感できました。そこでゴルファー専用のプログラムを作ったらどうかと考えました。右小円4000枚、腹陰4300枚、接陰2300枚のカルテ情報から、カウンセリング表カルテ情報からゴルフをしている患者様が右小円では300人、腹陰では450人、接陰では150人、合計900人のゴルフをしている方がいていました。約1割になります。そこで今回お伝えしたい内容は、最近のゴルフ業界の動向、明日からすぐにできる院内の集客方法と、今までにないこれからの集客方法。この今までにないこれからの集客方法というのは、 SNS と体験をミックスさせた新しい時代の集客方法を紹介したいと思います。少し話変わりますが、当院ではゴルフ改善テクニックのほかに産後骨盤矯正の実費メニューをしています。約4年前から始めたのですが、ちょうどその時期ぐらいから有名な女性雑誌などで芸能人の産後のケアが注目されてきた頃でした。雑誌で特集されることも多く、ママさんの美意識が高くなってきた時期に産後骨盤矯正を始めました。時代とマッチングした結果、今では整骨院での売り上げの柱の一本になっています。時代かける自分の武器、施術メニューや技術、この組み合わせがこのゴルフ改善テクニックも当てはまるのではないかと考えています。初回時のチェック時の会話としては、まず患者様を鏡の前に座ってくださいと言い、両手を横から上に上げていきますねと言います。でその状態で手関節を患者様の顔の前に持っていきます。この状態を患者様に見てもらい、特にこの状態だと親指がよくわかると思いますので、親指の長さが違うということを共有してください。で次に骨盤を確認しますねと言っていただき、患者さんが座った状態で骨盤を触り、どちらが上がっているかをチェックしてください。では実際に体の歪みを患者様に実感してもらうためのチェックをしていきます。まず手のひらを患者様の頭の上で合わせます。この時に力が入っている方はなかなかこう合わないので、リラックスしてもらった状態で手のひらを合わせてもらいます。でこの状態からそのまま顔の前に持っていきます。でこの時に指の長さがどれだけ歪んでいるかというのを、まず親指でチェックしてもらいます。でそのまま第1指第4指でもチェックしてもらいます。でこの状態のまま次骨盤をチェックします。で患者様にはここの骨盤が歪んでいるので指の長さがこんだけずれてるんですよというふうに認識させるようにしてください。はい、それでは技術の紹介をする前にポイントをお伝えしたいと思います。ゴルフスイング改善テクニックはゴルフ知識がなくてもできる施術メニューになっています。一番大事になってくるのが、手技に対してどういう意味があるか、関連付けを患者様に説明することです。すべての手技にゴルフスイングにとって意味合いをつけた内容になっています。ゴルフスイング改善テクニックは14項目からプラス5回目以降の3項目を合わせた17項目になっております。では早速紹介していきます。1番、三角筋のアプローチになります。まず患者様を側外位になってもらいます。腕を体側に乗せます。
両手で三角筋全部、中部、下部繊維全体を外して三角筋をつかむように全体をほぐします。今見えやすいように片手でまず後部ですね、真ん中ですね、で全部両手でやるとこういうふうになりますが、今カメラから見えやすいように片手でやっていきます。できればしっかり、ほぐれた感が分かるまでしっかりほぐしてあげてください。手で感覚でもいいので、ほぐれた感が分かるように自分で感覚を見ながらほぐしていってあげてください。両手になるとこういう形になります。